り込む、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日は、新しく出た装備を使ってみたいと思います。先日のタワーで出ました、ピグリンの誇りですね。黄金が追い打ちとなってます。で、ここを、長弾だよね。ピグリンの誇りは長弾がめちゃくちゃ合う。そして、マルチショットの、クリティカル。ですね。できれば、速射を入れようかなと思ったんだよね。攻撃速度が 20% アップするやつ。あれだったら、多分この巻き上げる、速さが速くなるんじゃないかなと思ったんだけどね。なかなか使わないので、ちょっと諦めました。これでとりあえず使ってみましょう。こんな感じだね。いい火力出ると思うんだけどね。それでは、今日はね、デイリーが美味しいとこ出てないので、ここ行きたいと思います。行きましょう。それでは行きますね。いつもは羽がない状態だったらば、ハープクロスを使うんだけども、これだったらば、どんな感じになるんでしょうか。あ、火力はある。いや、うん、やっぱあるわ。うん、それはもうタワーの時に分かってるからね。火力がめちゃくちゃあるっていうのは。あ、でもやっぱりね、この巻き上げる時が結構無防備になる感じだな。なのでやっぱ速射が必須かもしんないね、この装備は。いや、強いよ、めちゃめちゃ強い。弾数さえちゃんと確保できてれば。そうね、弾数もやっぱもともと若干少なめなんだよね、これ。オッケーオッケー。遅い遅い。キノコ食ってないからか。一発で14万だよ、14万。なかなかのダメージじゃない?で、しっかりと、パワーポーション飲んでいけば、問題ないね。はいはい、でも、ほんとね、矢が少ない。矢がちょっと欲しいな。これは、最初に、増殖した方がいいかな。増殖していかないと、ちょっと厳しいかも。ちょっと少なすぎて。じゃ、火力はね、ほんと申し分なし。ノーマルだったらちょっと面白くないかなと思って、旗全部一応取りましたけども、あんまりいいやつはつかなかったね。モブ HP が 100% ぐらいか。あれがあるので、まあなかなか倒せなくはなりましたけども、まあそんなに問題はない。もともとがね、ノーマルのやつなので、そこまで問題はないですね。あ、でもそこそこ、HP 高いね。十数万をポンポン出していってるんだけども、全然減らない。あ、これ結構ボスも、意外と、HP 高いかも、これ。OK。いいよ、それぐらいで、行きましょうよ。もうちょっと、これ、多い。運ばれるとさすがにやばい。OK。エジかっけえな。まあまあまあ、そうだわな。驚くほど HP 高かった。よし。羽じゃないの、ほんと久しぶりにしたんだけど、これはこれでやっぱり難しいね。羽なしは難しい。慣れてると。もう。エンチャがね、でエンタされてたら結構厳しい。 OK、 パワーポーション取ると思う、こっちとも。やっぱりね、弓は強い。火力がね、やっぱ半端じゃない。特にパワーポーション取ってる時のこの弓の火力はすごい。危ねえ、思いっきり食らってるわ。よし、じゃあもうボスですね。
もう思いっきり下ってる。じゃあもう一気に回復。もう固まるな。おお、やっぱね、羽なしだと霊気が結構きつい。霊気きついわ。ではボス行ってみましょうか。うん、でもやっぱりね、これね、巻き上げの時間がかなり無防備になるので、それをなんとかしたいよね。うん、巻き上げの時間はちょっとなんとかしたいかな。まあそれもね、エンチャでなんとかするしかないのよね、実際のところ。まあもうくそ、オッケー、巻き上げ時間がなんとかなって、これは取っときましょうか一応ね。オッケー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 、かなり減らせるじゃん。取っとけ、あっぽい、結構効く。思った以上に効くね。よっしゃ、いくぞ。しゃ、いくぞ。あぶね、思った以上の火力だね。あ、まあまあ脅威で上がってるからか。おう、あでも HP100% 増加のやつも全然余裕だね。まあ、近くで撃てばマルチショットで、一気に削るんだろうけども、おー、やっぱり火力すごいわ。はい、今日はでこれピグリンの誇り、263使ってみました。エンチャがこれが正解なのかがまだわかんないですね。できれば一つを、巻き上げを早くするために速射を入れたいですね。まあ 20% だけども全然変わってくると思うんだよね。まあ長弾マルチショットは絶対かな。だから、ならもうクリティカルだね。クリティカルのところを、速射に変えれば、もうちょっと良くなるのかもしれない。でもまあ、十分強い。うん。ハープクロスボウに引けを取らないぐらいの強さはあります。うん。瞬間火力はこっちの方が上だ。はい。ということで、またやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。